俺の息子の話ですか。子供が朝に血尿が出たと言って大騒ぎ。嫁は超心配性で、まあ出たと言っても少しだったらしいのだが、近くの大きな子供医療センターへ行く。尿からも何も出てないし、念のため取った超音波でも特にお腹の中とかに影らしきものもありませんね。本当ですか？大丈夫ですか？少量であれば性器の中が少し炎症か何かで傷ついたかもしれません。大丈夫でしょうか？じゃあちょっと見てみましょう。僕横になって。不安そうな息子。大丈夫だよ、ちょっと見るだけだからね。あれ、かなり皮むきづらいかな。遺伝ですか？小刻みに震えて下向く看護師。